12月の14日、おはようございます。今日も一日楽しみます。行ってきます。ろれつが回らんなってきる。やばいな。はい、パーツがやってきました。カブ、ローラー、あとこれなんですかね、プッシュロッドの先っぽのゴム、まあこんなもんかな。交換していきます。まあここのクリアランスがなかったき伸びて、これ変えたらもう大きく変わると思う。今がこんなもんやき。よっしゃ、ごちごち交換していきます。パッと交換やね。はい、テンショナーのアーム間違えて購入したんですけど、これ購入して正解。ここわかるかな。こうなんかこう削れてる、薄くなってる、こう当たって、で新品これなんですが、こうゴムが当たるんですけど、ここに変なバリがある。ここの周りに、ここに当たって、当たり面のところのこの切り口がバリがあるから、このバリ嫌やき、ちょっとこう削っちゃる。これが原因でゴムが飛んだらっていうことあるろうかね。いらんことしたがやろかわからんけど、バリはちょっと嫌やき、純正やけどね、ちょっとだけ削ってあげて OK。 バリがなくなったき、これを取り付けます。よいしょ。はい、いろいろ比較。これが新品のスプリング、こっちが前のスプリング。これぐらいちょっと違う。長さが8万キロ。でも途中で海中機何万キロか分からんけど、これも間違えた関係ヘッジオークで、これがシリンダーのローラー、新品。こっちがついてたローラー、これどこ行ったんやろうね。中身こんなんやったけど消えた。ここの間どこ行ったんでしょう。片一方あるけど片一方ない。これじゃいかなね。交換していきます。はい、セットしました。交換して、これ入れて、ここへオイル入れて、閉めた、ここまだ閉めてないで、ここでクランクをこれで2回転、これで OK、 ここ OK、 ここ OK。 クランクを2回転、1回2回、これで OK やね。当たりがりないので、これで締めます。後で大手締めます。いてて、よっしゃ。組み上げていきます。バルブクリアランス合わせます。ちょっとね広くなってたみたい。排気インともに、インとアウトともに0コンマ1、ちょっと広くなってる。
と広い。まあいいかな。ほんと言ったら変えちゃいたいね。このもう結構な距離走ってますから。OK 入る。OK。はい、とりあえず仮組で、2回キック踏みました。何も異常なかったので、セルオン、キーオンで、セル。静かになったけど、やっぱりこうガチャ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 っていう変な音は残るね。まあ最初から言うたら全然音が違うけど、クラッチの方で鳴りうがかもしれんですね。さっきキック踏んだ時にクラッチ滑りよったですきね。でも音が鳴るって何やお。これでエンジン温まってここのボンドが綺麗にくっついちょってくれたらもう OK かな。いい感じで。でもね、オイルがすごい軽油。うわすごいなこれオイル。そっか。はい、とりあえず完成。白煙がねものすごい。やっぱりシリンダー変えた方が良かったのかもしれんけど、これで乗ってもらってちょっと一滴ですね。